はい、どうも、今日も元気にバトルやっていきましょう。チャンプルーです。はい、では、レッツプレイバトルトゥデイ。I'm チャンプルーということでね。いや、さっきのパートをかける使ったかな。あ、こっちね。コンピューターの方のかける使ったんで、博士にします。ということでね、新テクニック、ちょっと、発明したんで紹介していきます。裏当てっていうテクニックです。これ何かっていうと、攻撃を裏から当てることによって、敵を場外に落として、攻めを続けることができるっていう、そういったテクニックになっております。どういったテクニックかっていうと、まあ、ちょっとね、言葉で説明すると難しいんですけど、一旦敵、ちょっと一人ずつ来てくださいね。渋滞はダメですよ、渋滞は。どこだ？あ、なんかピロピったやつがいるんですけど。なんかボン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 言ってますけども、あ、こういうことですね。あー、ちょっとどこ行くのお前ら。いやー、なんか強化弾持ってるやついるから、ちょっと戦いたくないな。あんまり対面で戦いたくない。わお、ナイス、わおー、すげーかわいそうな、すげーかわいそうに。先生、さあ、頭だけ叩いたんですけど、やった、クラッシュハリケーン、クラッシュハリケーン、打って、オッケー。あ、これ裏当てできないな。裏当てっていうのが、こういう風に、後ろが崖の時に、こうやって、後ろが崖の時に、ここから、クラッシュハリケーン、こう、裏から攻撃当てて、落としていくっていうやり方です。これが裏当てです。基本的にコンボってサルバトーレだと前に進むんですけど、その前に進むとなんか壁とか、あとなんだろう、崖とかがなくて攻めの継続がしにくいなって思ったら、あえて後ろから攻撃を当てて、落としていくっていうテクニックです。だからまあかけるはね、何でもできるからいいんですけど、こういう風に、まあ、例えばこうやって押すじゃん。で、こうやってやると落ちるじゃん。っていうやつ。ちょっと、タイミングがすごい限られてくるんですけど。邪魔。はい、OK、これは普通にコンボです。はい、逆力の除去していく。あー、マジか。 OK、 トリプルバレルで決めていく。今凍ってる時にトリプルバレル、あわよくばフォースバレルを決めてね、ヤフーってやろうと思ったのにマジかって感じでしたね。うわー、サンダーいっぱい持ってます。厄介ですねー。はい、最近ね、この木から入るやり方がね、リピーの、
OK ね。オッケー、あ、これいや、もうダブバレでやるわ。あー、ダメだ、ダブバレもできなかった。もうダメだ、もうダメだーって感じでしたね。はい、てなわけでね、まあいろいろあったんですけど、こういう裏当てっていう戦法をね、今後は駆使していきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。Thank you for watching.